今、台北に住んでいるレイと申します。レイ・極英と申します。自然農法を携わって20数年なんですけど、実は今、自然農法オンリーではなくて、いろんな別な仕事もしてます。例えば、眼科医、名医者です。あとは、中名の中でも、スタッフとして仕事させていただいてます。あとは、ちょっとだけですけど、ミュージシャンでもあります。はい。で、5人の子供の、父なんで、妻と一緒に、そこはい、頑張ってます。はい。我是慧文，然后我有5个小孩，然后所以最主要的工作是家庭主妇，是妈妈，然后也喜欢自然农法、务农，然后很喜欢做菜，所以也对于食育、饮食教育这一块有兴趣，所以也是做了10几年关于饮食教育的工作。本格的にやり始めたのは、やっぱり子供が生まれてから2歳の子がひどいアトピーにかかりまして、でやっぱり西洋医学をしてるんで、どういうお薬を使えばいいかっていうのはよくわかってるんですけど、その副作用っていうのもはっきりしていたんで、そういうお薬は使いたくないなっていうふうに思っていました。で、それで自然農法、食から変えていくっていうのが一番なんじゃないかなっていうことを思いまして、で、その時に、毎食食べれるようにしようというふうなことを思いまして、本格的に始めました。その時はね、1日1皿ぐらいだったんですけど、食べて、どんどん良くなっていくっていうのが、目に見えて分かってきましたね。夜も眠れなかったのが眠るようになったり、体中、血海が出てたんですけど、それがどんどんきれいになって、半年後には全くなくなりましたね。それは本当にびっくりしました。就现在是25岁，然后因为他的鼻牙妹妹啊，然后大家都是从出生到现在没有打针吃药，然后他的异位性皮肤也没有再发作，所以食物还是真的很有关系，还有当然禁毒很有关系。実は子供の頃から実は日本生まれで、子供の頃からあまり食にはあまり気をつけてなかった方なんですよね。ハンバーガーとかフライドチキンとかは好きでとかみたいなそういう感じだったんで、舌が超えてるっていうか本物が分かる人ではなかったんですよ。で、自然の方のものを食べ始めて、これぐらいなのっていう風な感じで、美味しいと言われてながら、野菜じゃないっていう感じで作りました。でも1ヶ月ぐらい食べ始めて、その後に外食したんですよね。そしたらその違いが歴然と分かりました。これ今食べてる外の野菜って味ないじゃないっていうのが、そういう鈍感なところがありますね。で、体自体の変化っていうのは、僕はもともと喘息持ちなんですけど、それもだいぶひどかったんですけど、それも薬なしでなんとかしのげてるという感じ。で、自然農法のものがいいっていうのが特に分かるのとか、病気の時なんですよね。僕喘息の時っていうのは本当に自然農法のものしか食べれないんですよ。例えばおむすびを食べて自然米なんですけど、海苔とかを巻いてしまうと、海苔を一緒に食べて、で、30分ぐらい消化したはずなのに、海苔だけ吐き出してくるという。こんな出てないのに、海苔だけ吐き出してくるという。だから人間の体、僕の体もすごいなとか思いながら、自然農法のものっていうのは、本当に人間が食べるべきものだなっていうのが感じてますね。像我的话也是年轻的时候也是一样啊，每天都要喝可乐啊。子供の頃からコーラ好きだった然后入信的时候，也就是去黄岛的时候，听到老师说啊这个不好，然后开始
也接触到自然农法的食物，然后开始吃自然农法的食物，做自然农法。那到了现在，其实年纪当然比以前要大很多啦，可是现在的体力，比如一日一食，然后一整天可以在田里面做重劳动，那我觉得那个当然是跟我们的食物很。まあ、自然農法の家庭菜園で楽しい、嬉しいでやってたんですけど、やっぱり野菜を食べてるよりも、お米が食べたいというふうに主食であるんで、これを食べたいというふうに思い始めまして、その思いがどんどん強くなりまして、まずはそしたらそういうところに、田んぼのあるところに行こうということで、まずは田んぼを探すよりも、移る家を探しちゃったんですよね。で、本当にちょっと郊外、田舎に住むようになりまして、台北の、1時間ちょっとのところなんですけど、で、そこに家を見つけて、トントン拍子に、ここ水田あるからやってみないということで、小さな面積からどんどん広がって、計画なしに、なんとなくなっていきましたね。ただ、仕事との兼ね合いとして、初めはやっぱり大きな病院で勤めてまして、で、宿直もしてたんですけど、それがどんどん少なくなりまして、で、小さなクリニックに移りまして、で、週5日間が、4日間、3日間になり、今、2日間、クリニックに行かせてもらってるという。ちょっとずつですね、ちょっとずつ変えていくっていうのは無理がなかったし。因为我们做自然农法，还是就是会尊重植物的个性，所以在我们家里面是尊重每个人的个性。所以说，我们在做什么事情的时候，当然是以后我们2个人想要过这样的生活，那你可以吗？这样子好不好呢？这样子还是会问他们的意思。那是大概这个就变成我们家的有点像家风这样子的感觉。像现在孩子也是多半其实不在家，就是去美学院的嘛，或者是在外面工作的、上课的。然后我们也是尊重每个人，你以后想要变成什么样的人呢？那其实我觉得那个所谓的感情好，就是互相尊重对方的存在，然后对对方可以打开心这样子。那我觉得那种部分都是，如果不做自然农法的话，没有办法体会，就是不是你浇很多的水就好了，要看这个植物是不是真的需要那么多的水。那种观察就是我们在做自然农法的过程里面原来对待生命是这样子的态度这样子，要慢慢的把自己的家里的每个人的最专长的地方，对，就是做出来这样子。台湾はコロナの影響って各国よりちょっと軽めだと思うんですけど、食べ物っていうのがどうやって来てるのかっていうこととか、あと国の自給率はどうなってるのかっていうことは、話題に上ることが多くなりましたし、あと僕らの浮上であるエリアで家庭でマイ菜園っていうのができるようにっていう区画があるんですけど、それの問い合わせが多くなってきてますね。だから自分で土地があって、土地を借りて自分で野菜を作るっていうことの大切さっていうのがコロナとか、世界の動きの中でやっぱり重要視されているっていうの、これは絶対にその方向に進む时代だと思いますね。还有最近因为疫情的关系，就是不能外食，然后选择自己在家里烹调，就是愿意自己做菜的人也变多了。然后因为自己愿意做菜，他们就慢慢去思考说我的菜到底哪里来，然后去关心就是有机蔬菜甚至自然农法的蔬菜啦，这样子的人也是越来越多了。所以我觉得其实这个疫情是对我们来讲是一个很好的机会。初めの時って国から補助金をもらってたんですよ。結構周りの人もその補助金で給料とかが出るんで一緒にやってたんですけど、それが突如そのプランがなくなってしまいまして、3ヶ月後に
全くそのヘルパーがいなくなっちゃったんですよね。その時にどうしようかっていうふうに考えまして、その時に一緒にボランティアで来てくれてた友達と一緒にこう、ブレインストーミングみたいな会議したんですよ。で、僕らこう、家庭菜園の、毛の生えたような、技術しかないし、経験もその時はもうすごい浅かったし、機会もないし、ということなんで、農業を教えていくなんていうのはもう、全然、農家の人に、本当にプロになったら、そんな幼稚園程度の人なんで、そういう状態から始めたんで、僕ら何ができるのかっていうことを、みんなで考えたんですよね。そしたら、まなんと教育農場をしようということになったんですけど、そしたら何を教育するんやって言ったら、自然農法のフィロソフィーというのはもうしっかりしたフィロソフィーがあって、これは農業だけじゃなくて、人間のこう、生存する価値観みたいなことも入れられているんで、それを言わないわけにはいかない。プラス、僕らの、この、失敗をこう皆さんに言って、こうしたら失敗するよ。でもこういうしたら成功したこともありました。みたいなことを言っていこう。自分たちが体験したことを赤裸々に語っていこうっていうふうなことでしたね。だから、方法を教えるんではなくて、なぜこういうふうにするのかっていう態度とかヒントを教えるっていう、教えるっていうか、今もそうです。ビジネスっていうと、やっぱお金優先とか、計算になっちゃうんですけど、それではないとは思うんですよね。本当にいいものを作って、それを、人が知ると、そういう努力もしてると、やっぱこれはいいものはよって必ず、世に伝わる時世にどんどんなってきてると思うんで、だから、その努力もする、それだけだと思うんですね。そうすると、いいものを、いいことをしてると、いい報いがあるみたいな、生活が強くなる、そういうことを信じてやってます。僕も自然の方の専業ではないんで、兼業なんですけど、その兼業、自分の生活もしながら、その中に農業がある。そういう面白さっていうのは本当にあのどちらにも、農業にも自分の他の仕事にもプラスになりますし、で、自分の仕事も農業からこう得る知識っていうのがあるんで、そういう生活っていうのは本当に皆さん、ぜひやってみてほしいと思います。その中で自分でこう、自然農法オンリーでいけるかっていうのはまた別な問題なんで、とにかく一歩ずつ、ちょっとずつ自分のできるところから無理せずやっていくっていうのが一番かな。時間をかけて、はい、やってください。農業っていうのは、お米だと1年1作だと10年やっても10回しか芽が出るのが見えないんで、この仕事とは違うんで、気長に休みながら、楽しみながらやってください。就是自然农法，它是一个非常有魅力的工作，就是非常的不无聊，然后运动充分，然后从大自然里面学到很多很多的道理，拿来做任何的事情都可以通用的道理，在大自然里面都有。那就是年轻人觉得这件事情很棒，想要试试看，就是想要试试看这样子，自己心里有这样子的声音的时候，听自己心里的声音，然后进到这个领域里面，慢慢的找自己的定位。也许我是专业农夫，也许我是经验农夫，或者是我是一个忠实的消费者。
每个人都可以在自然魔法这个领域里面找到一个自己的位置。可是最重要的一定是要跟自己对话，听自己心里的声音。